あた。いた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 。どうしたの？どうしたの？おいで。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 何にもしてないよ。自分で足滑らしただけでしょ。びっくりしちゃったんでしょ。ね、びっくりしちゃっただけだよね。お母さん何も言ってない。チュー食べてみる。びっくりしちゃったね。怒っちゃったんだもんね。机のいっぱいだからね。食べる？食べる？こっちおいで。こっちおいで。こっちおいで。落ち着いたかい？落ち着いた？おいで。出ておいでも。痛かったの？あれ？尻尾踏んじゃった？尻尾椅子で踏んじゃったか？尻尾痛かったの？何これ？あんた。ちょっと待って、ちょっと待って。今度は何に挟まってんの？ちょっと待って、ちょっと待って。これ何これ？なんだこれ？
痛い痛い。うわあった。大丈夫？尻尾を見せて。尻尾を見せて。めっちゃ挟まってるね。なに？出てこないの？まだダメ？ご飯食べて。ちびちゃん泣いてるからちびちゃんのとこ行く。おしっこ？おしっこしたの？はいはいはい。おしっこしたの？はい、どうぞ。